嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じ切ることができるだろうか。毎週水曜だってだよ。わかんないよ。いやいやいや、もうわかんないもはや。わけがわかんないけど、動物園。はい、ということで本日も都市伝説に詳しいお方にお越しいただきました、ドテズラさんです。どうも、キュージクル全開ドテズラです。おしゃおしゃ、生卵おー、すごいだな。やりただき、やってないでしょ、もうあいつバレてるから。見てるから、ね、見てるからな。今日何話すんですか。今日は、まあ、やっぱり我々グローバル YouTuber ということで、まあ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 、いろんな海外を体験してきて思った、世界っていろいろあるなっていう。ということで今回はその世界の変わった法律第7000っていうのを紹介していきたいと思う。7000紹介したと思う。やばいか、私7個も行くの。そうそう、すごいね、すごいな。いや、そんなあんの、そんなたくさんの。やっぱいろいろあるから、やっぱ世界っていうのはやっぱ広いわけだからね。今日は盛りだくさんですよ、今日は。はい、早速1個目、スピーディーね。1個目はね、サモアという国。サモア、サモアって言ってピンとこないでしょ、まず。どこ、それ。フィリピンの方だろ。オセアニアの方だね。あ、オセアニアか。わかんねえだろ、お前。わかんねえ人の顔してるよ。オセアニア国だと思ってるだろ。オセアニアって国じゃない。国じゃねえよ。なんと、奥さんの誕生日を忘れてはならないっていう。もしこれ、もう忘れちゃったら、逮捕です。逮捕やばすぎる。逮捕、もう奥さん勝ちます。もう、この際は。なんでかっていうと、奥さんの誕生日を忘れて、で、奥さんがブチギレて旦那を殺害するっていう事件が結構相次いで、そのためにおっ情熱的だな。そう、そのためにこの法律を作ったって。じゃあ日本も、じゃあ誕生日忘れて殺しまくれば逮捕されるわけだ。いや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 、もうやだわ。そんな野蛮な国じゃないでしょ。俺誕生日とかマジで覚えれないから、お前殺されまくりだよ。30回ぐらい撮ってる道すら覚えられない。そう、脳みそこんなんでしょ。とっても覚えれない。こんなマシュマロよりちょっとちっちゃいぐらい。ちょっと小さい、食べやすいじゃないんだよ。第2個目、インドネシアで。うん、インドネシアで。インドネシアグローバル。そうだね、グローバルですから。3人以上乗らないと運転してはならないっていう。え、車、そう、車移動できない。そう、どういうこと。バカじゃん。そう、めちゃくちゃバカじゃん。インドってあれか、原付か。あ、インドというかインドネシアね。ネシアは、インドネシア原付か。いや、なんかそれとは関係ないね、あんまり。あ、違うんだ。単純に鼻くそをつけるんじゃない。バカられるよ。2個目のやばいよ。これはね、単純に交通事故が多い。もう2人だと危ないから。なんでね。何、そう、3人からは事故なくなるってなんだ。3人の方が被害者増えてる。そうでしょ。1人で済ませる。2人よりは3人いた方が周り分かるでしょ。っていうことで。バカだ。はぁ、完全に寝てたら意味ないやんけ。で、これなんかジャッキーっていう、2人だと運転できないから代わりに3人目としての代行で乗りますよみたいな。何その仕事。こういう人が急上昇してる。急上昇してる。バカな国やばい、面白すぎる。バカだ。これは国ってそのね、なんか否定しちゃいけないけど、バカだ。今度企画でやろうぜ、ジャッキーし。3つ目、フランス。フランス結構すげえ国来た。革命。大統領の許可を得れば死人と結婚できます。死んだ人と。おしゃれ。そう、死んだ人と。おしゃれ。やっぱフランスだね。おしゃれだね。不思議。フランスだね。やっぱいいね。なんかかっけえ。何、死人と。これはね、これはその…めっちゃかっけえ。めっちゃ惚れてる。1700年代にフランス革命とか起きて、出た革命ね。あと戦争とかも結構あって、その青年がその若くして死んでしまうと、そういうのが多くて、恋人がその戦争で死んじゃったと、でも忘れられないわと、いう女の人が多いからこの法律作られた。めちゃくちゃおしゃれじゃん。かっこいいね、フランスね。かっこいいわ。ジュテーム。金なの。今もこれ大丈夫。ええ、今も超おしゃれじゃん。かっこいい。うわ、かっこいいわ。一生その人愛したいもん。あ、そうです。素晴らしい。あ、そうですよね。そうだろ。情熱的じゃないわ。大体そうだろ。リア充ファッキューの続きすな。ここで壁作んな。すぐ次います。
はい、というわけで第4つ目、これはイギリスです。郵便局員は犬と目を合わせてはいけない。何意味が分からんの。法律なの、それ。これやばいよね。これなんでかって、どうすんねん、犬の方が合わせに来たの。そもそもどうやって逮捕すんの。何なんで俺に言われてんの。まあ、どっから、どこがアウトなの、逆に。この法律が作られる前に、その郵便、イギリスの郵便局の人が犬に噛まれちゃったと。はいはいはい、で、痛いってなって反動でちょっと蹴っちゃったのね、こうやって、はい、そしたらその犬死んじゃって弱で、これがなんか動物愛護団体みたいな、はいはい、そういうので訴えられちゃう、そう、訴えられちゃって、で、この法律できました。うわ、からな、はい、それで作っちゃうの。5個目はね、はい、おしゃれの国イタリーですね。イタリア、情熱、おしゃれ3連発、はい、ジローラもね、ジローラもイタリア、なんとブスはビキニを着てはいけません。うわ素晴らしい。いや、すごい、素晴らしい、大好き、素晴らしい、わかるぞ、大好き、だって見たくないもん。ブスの毒がすごい、すごいでしょ、別にブスのなる激しすぎないですか。肌出すなよ。激しい。ちょっと出すなよ。こんなバカのね、タワゴトを真に受けてる国。一回目はね、口頭注意ですると。一回目は口頭注意。基準どこや。基準もその警官や。好みや。好みだよ。俺あいついけるけどな。俺あいつダメやわ。言ったらアウトやろ。あくまでも客観視するんじゃないか。うわ。で、二回目は書類を書かされると。で、三回目は金取られた。まあでも理由があるんだって。はい、あるんですか。やっぱ美に厳しい国だから。イタリアは厳しいんだ。女性は生きてるだけで罰金かかる。やばいよ。わかんないよ。イタリア行けないよ。税関で金取られた。6個目。はい。これもイタリア。いい、来た。デブは、お、上裸を見せていけない。おお。俺も思ったそれ。デブは痩せろ。ああ。6個目はね、なんと犬を1日3回散歩しないと罰金。え、そうなんだって見てんの全員。以下省略でいいですね。この捨てられたペットとか多いらしい、イタリアって。ああ、なるほど。で、それを何とかして減らそうっていう感じで、まあ、この法律作って。逆に捨てるけど無理や、減らそうって3回も捨てちゃうかもしれない。というわけで、じゃあ最後、おお、最後はなんと我が国日本。日本、日本、日本。だからもしかしたら知ってるかもしんないけど、でも俺はもう初めて聞いた。聞いたことない、こんな。マジで。インポだと離婚できます。え、マジ。あ、性が育たないからみたいな。まあまあそんな感じだね。離婚する理由の第1位が圧倒的にその夜の営みの不一致。そうなんだ。そうなの。そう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 。だからもう夫がインポだったらもう全然、あ、大丈夫、離婚していいよって感じで、すんなりできちゃう、どうせしちゃうから。そうそうそう、日本ダサ。ダサいね。フランス見習い。超ダサいよ。離婚できるやん、お前。いや、できん、しないですよ。だってお前インポじゃん。インポじゃねえわ、立たねえだけだろ。結婚できねえから。それなんだ。それなんじゃないよ、そこもだ。あじゃない、あじゃない、あじゃない、さしさし、あじゃない、さしさし。ということで、以上が世界の変わった法律第7選。どうでした。面白い。めちゃくちゃ面白い。まだまだありそうやね。まだ氷山の一角だね。もろ血割るを待ってこれ一番だるい時に言うから。なんなのそのため。なんなの、一角ですね。喋ってるし楽しくて、もう調子悪い。いや、でもなんか最近持ってくる都市伝説がもう素晴らしい。うん、次が見たい。だからやばいよね、ワクワクする。なんかもう紹介したくてしょうがないみたいな。ああ、はい、ボーとかやめろ。ということで、はい、少しでもね、面白いなと思ったり、次回第2弾期待してるぞって人いましたら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。お願いします。もっと紹介してやりたい、みんな。締めて締めて、この前反省したんだよ。どういうこと、どういうこと。ああ、そうだね、まあ、やっぱね、今の若者は日本の中でとどまろうとする性質が多いから、やっぱ我らみたいに今月だけで、だってね、ニューヨークと香港行っちゃうぐらいの、それぐらいもっとグローバルに活動していかなきゃいけないということで、この動画を見てる。チンチンの殻破っていこう。チンチンの殻。それも甘噛みしたやん。チンチンの殻破っていこう。チンチンの殻破っていこう。何それ。一体どうなってるんだ。もう一回言ったか、もう一回言ったか。一体どうなってるんだ。なんで一体どうなってるんだ。どうなってるんだ、お前は。何してるんだよ、ね、何してるんだ。こんな動きしまーす。好きになって、信じたって、どうせ恋なんて。
その一歩が踏み